みんなも帰りました。なんかね、やっぱ卒業してからね、やることたくさんあるんで、みんなもいないです。ありがとうございました。壁射外しました。30分やるって言っても、あ、そうだ、なんかその本当にありがとうございました。もうこれで私に怖いものはないっつうことで暴露していこうかな。そんなことはないけど、卒業記念ってことでね、今日のこのドレス姿も EC サイトで販売もされますし、卒業記念生写真も販売されます。その収益は私には入らないですが、まあ記念に買ってください。なんで入んないの？だってそれね、なんで入んないんだろうね。そういう人たちなんです。搾取会社。はい、瀬取りのこと。瀬取りはとにかく好きな曲をやりたいなって思って、まあ思い出とかもちろんありますけど、それ振り返ってたらやっぱ10曲じゃ足りないので、そうだから10曲に収めろって最初言われて、そんな収まるわけなくないって言って、11曲なんとかお願いしますって言ったら、チェキでその分稼げって言われて、だから最近はすごくチェキ皆さんに頑張ってもらってたんですけど、まあ無事なんとか11曲やらせてもらって、それは実際お金が足りたから11曲できたのか何なのかっていうのは分かんないんですけど、なんか2月末とかまではファンクラブとか更新するかもしれないけど、2月末で終わり。それも私のわがままになってしまいますが。はい。そう、だからあと2回会える機会はあります。そう。4日と18。それもファンクラブ限定なんですけど、ファンクラブは今は年会費で入れるようになってる。年会も月額も入れるようになってるんだけど、それは今年会で予約入会してもらっても2月末で終わってしまうので、私の都合で。なので SNS もなるべく続けないつもり。とりあえず行方くらましますって感じです。2月いっぱいファンクラブなどの更新をして、3月からは生きていきますって感じです。なので皆さんぜひまあもうすでにファンクラブ入ってくださる方、くださっている方々は来てください。そうです、これもまた1ヶ月心の準備する時間を取ったので、はい、3月からは皆さんの知らない私ということで、なんかそう思ったの。なんかでもこんなこと言っときながら、私が自分はなんかそんな大して浴びたこともないくせにスポットライト症候群になるんじゃないかとか、なんかその承認欲求の塊ですから、メンバーなんていうのは。だからなんか本当に何か更新したくなるかもしれないんだけど、その時はその時。このまんまなんかショールームとかやり続けても DH にお金を取られ続けるだけだし、ちょっとみんなの好きな気持ちを私じゃなくて、私に来るんだったらいいんだけど、なんかまあ AKB の事務所とかにお金がどんどん入っていくシステムが嫌なので、AKB 辞めたら配信もしないし、まあ今日なんですけど、だからつまり今日この配信が最後っていう意味なんですけど、搾取されないように私は一度行方をくらまします。だからもし次私が出てくるんだったら、まあ 100% 自力でやるかもしれない。です。あ、そうそう、インスタライブとかするときは普通にマジ純度 100% の承認欲求でやると思います。多分ね。でもなかなかしないと思います。
DM とかも2月いっぱいは見るかもしれないけど、3月以降は見ないかもしれないし、別に消したりはしないけど、アカウント全部の。はい、って感じです。搾取されるのが嫌なのではい、って感じですね。はい、やるとしたら承認欲求です。でやります。でお金に困ってたら、もしかしたら課金制のアプリとかでやるかもしれないし、でもだとしてもそれは何の事務所にも入ってないフリーな私でやりたいなっていうふうに思ってます。でも多分やんないと思う。やらないように私生活を充実させていきたいという所存。はい、とにもかくにも2月18日が最後のイベントであり、グッズも作ってます。それこそドレスのやつとか本当にめっちゃ綺麗に撮ってもらったから、このドレスじゃない、また別のドレスで撮ったんだけど、本当にめっちゃ綺麗だから、グッズマジでちょっとお高いけど、ちょっと最後の最後マジで遺作だと思って買ってくださいって感じ。え、めっちゃ綺麗だよ。なんかそのグッズがなんか本当にいろんな種類作ってくれて、ちょっと取れ高が良すぎていっぱいグッズ作りましょうって言ってくれて、いっぱいグッズ作りましたし、あのそれのコンプセットがあったりだとかなんかその会場限定のものとかもあったりするので、ぜひ今もファンクラブに入っている方は、あの近々ファンクラブサイトで詳細発表されると思いますので、いや多分もう今日中か明日には更新されると思いますので、会場限定のものもありますし、なんか一部二部であのグッズがあ、そうでもファンクラブ自体はその2月末で閉じちゃうんですけど、ファンクラブイベント行きたいよっていう方は、まあ、1ヶ月で入っていただいてとかですかね。そして4日が、グッズ代は茂木さんのお財布に入りますか。どうなんだろうね、わかんない、願わくばですけど、こんな感じです。あ、少なくともあの何あれよりも入ります、多分ね。あの卒業記念生写真より、 AKB のよりは入ると思います。でもそんなの気にせず気にせず好きな分だけ買ってもらえたらいいなっていうふうに思います。欲しい分だけ買ってもらえたらいいです。売り上げのことはみんな考えなくていいです。もう私は手切れ金と思って AKB さんにはお金を、 AKB さんというか DH さんにはお金をたくさんあげます。はい、本当にそんな感じでね、なんかいろいろ理不尽なことが多かったりとかもしたような年でしたけど、年じゃない12年間でしたけど、とにもかくにも楽しかったなという、楽しかったのは楽しかったんですよ。メンバーも現場にいるスタッフさんも本当にいい人だし、現場にいない人たちが悪いんですけどね、現場にいるスタッフさんたちも本当に皆さん優しいですし、密着動画はだって、密着動画を仮に撮ってて、と仮に上げたとしてもそれのお金も私には支払われないので、あの撮ってません、撮ってないし、多分2月中に編集終わんないだろうから撮りませんでした。だって YouTube 上げるのはもうあと裏側と Mac ぐらいじゃない。ぶっちゃけるね。だってだってもう私怖いものないもん。こうやって言って残っている子たちがかわいそうだっていう声が大きくなればいいなって思ってる。別にもうなんて思われてもいいしね。本当にありがとうございました。みんなに出会えてよかったです。最後スクショタイムください。だってよし、じゃあちょっと引きでまず引きね。ちょっと上半身までしか映んないけど、
取れた？寄ります。寄ってる場合、ライトが。ありがとう、みんな大好き。なんか12年間アイドルやってたら好きじゃない人もいたけど、でもなんか好きじゃない人もいたし、最後に嫌な人もいたけど、でも最後にっていうか、なんかね、どうしても合わない人っているじゃないですか。それでもなんかそれを経て私は私になったんだなって本当に思えるようになったので、本当に皆さんありがとうございました。本当に大好きな人たちに興味を送ってもらえて最高でした。